あ、音を騒ぐバイオリンだけど、面白いな、これ。船に浮かべてな。こういうのを買ってやるとお坊さんいいな。聞いてみて。これろうそくだけだ。え、これまたこんな。明日じゃあこれ船とこれやるか。お坊さんにな。ここから先は女はダメ。
思いっきりな。思いっきりだよ。思いっきり。もっともっと。もう一発。Thảo thấy ở vậy không qua mà có thấy kịp thảo thấy
や、木見て、まあ、ちょっと観光もするけどな、この大きいチークの木なんて今ないから、タイには。聞いてみて、パーサー。